は片道切符か。え？いや、ただ見るからに不吉だと思ってな。くそ、水没してる。またなの？スキャンしてみて。水門が3つ、他にもいろいろありそうだ。まず出口を探さないと。なぜ泳ぐのを嫌うんだ？どうしてだろう。生まれた時のことを思い出すせいかも。地上の水は汚染されてるって本当なの？まあ体には良くないな。ドローンの掃除を考えただけでも気がめいる。
見つけた。進みましょう。待て、イブ。もう少し見て回ったらどうだ？ついでだろ。見て回って何になるの？きちんと調べておいて損はないはずだ。時間の無駄だった。無駄？悪いが同意はしかねるな。どうでもいいから、とにかくシャワーを浴びたい。やれやれ、踏んだり蹴ったりだな。さっきまでと空気が違う。ああ、警戒しておこう。
信号がかなり近いです。おそらくこの階段の先にアルファネイティブがいます。イブ、これを見ろ。これは第二空挺部隊のレガシー。早速見てみます。これでこの間のレガシーの謎も解けるかもしれません。いや待て、再生すれば敵を引き寄せるかもしれない。ひとまず再生するのは後にして、アルファコアの回収を急ごう。ええ、確かにアルファネイティブを先に始末しないと。確認は後にして行きましょう。何？大昔の浄水設備だよ。ここが汚染の根源ってこと？ああ、ようやくたどり着いた。何かぶら下がってるぞ。まさか人間か？まだ生きてるぞ。どうする、イブ？早く助け出さないと。何の音だ？まさか。なぜあなたがここに？え、嘘！アルファ信号が増大してる！イブ！あいつがアルファネイティブだ！そんなのありえない。
この瞬間を待ってたわ。もう苦しまなくていい。ええ、あ、イーブ、ありがとう。やっと戻れた。一つ最後に頼んでもいい？マザースフィアに私の記憶を送り届けてくれる？汚染されたメモリースティックじゃどの道処分されるかしら。大丈夫、心配いらない。だったら星屑と一緒に見守ってる宇宙でね。タキ、必ず届ける。何時の記憶よ、とわにある。
まさか空挺部隊の兵士がアルファネイティブになってしまうとはの。よもやエルダーの仕業か。彼女のメモリースティックを見せてくれ。どうぞ。これはエルダーネイティブの仕業ではないの。黒き翼を持ったネイティブの姿がおぼろげにだが見える。黒き翼、滝と私を襲ったネイティブだ。間違いない。どうして奴が。理由は分からんが、そやつの強い憎しみを感じる。憎んでる？なぜ私たちを。ネイティブが人を襲うこと自体はよくあることだが、憎むだなんて初耳だ。そいつの居場所はわかる？残念だが、わしのパーソナルリンクの範囲外だ。残りのアルファネイティブの居場所もわからん。それなら、ハイパーセルを集めてくる。次はどこを探せばいいの？次のハイパーセルが眠る地は、砂漠の東の果てにある遺跡、アビスレボア。そこにも多くの危険が潜んでおる。急ぎましょう。あ、はい。これからも苦しい戦いが続くぞ。言うまでもないがな。それは分かってる。でも何があろうと、奴を見つけ出して敵を取ってみせる。同じ過ちを繰り返すのか。え、どういう意味？何でもない。出発の準備を進めるとしよう。先にセーフハウスに戻ってるぞ。ねえ、どうかしたの？一体このぬいぐるみは何？すごくたくさんあるけど、どれもボロボロ。うるせえ！さっさとうせやがれ！もう終わりだ。終わりなんだ、ジェイド。ごめんな。本当に、本当にすまない。ジェイドって誰？お願いだから少し落ち着いて。ああ、てめえこそ誰だ。勝手に上がり込んで話しかけてんじゃねえよ。私はイブ、空挺部隊の兵士。あなたにはどうでもいいことだろうけど。天使か。まさか天使様におちょくられるとはな。まったく身に余る光栄だよ。なんでこんな真似をしてるの？何かあったんでしょ？俺には妹がいたんだ。でもコロニーが落ちてきた時、妹は死んで俺だけ残った。全部マザースフィアのせいさ。それ以来妹のメモリースティックとずっと一緒だった。でもある時ザイオンの話を聞いてよ。ここに来るため大砂漠を渡る時、メモリースティックをクマのぬいぐるみに入れたんだ。壊れないようにな。
でもしくじった。ネイティブに襲われて落としたんだ。ぬいぐるみはそのまま砂嵐に飲み込まれて行方知れずさ。そう、回収屋から似たようなぬいぐるみをずっと買っちゃいるが、どれも外れで無駄だった。周りを見てみろよ。こんなもんを何十体何百体だぞ。なのにジェイドはどこにもいない。もう諦めた。これはきっと罰なんだ。ジェイド、本当にごめんな。ジェイド、全部俺のせいだ。ぬいぐるみの中になんか入れるんじゃなかった。大砂漠に砂嵐、熊のぬいぐるみ。言われて思い出したけど、似たようなものを前に見たことがある。大砂漠の地下にあるマトリックスイレブンでね。必要なら調べに戻るけど。どうせ無駄だ。きっとこれは俺への罰なんだ。マザースフィアかよその神様かは知らねえが、きっとこれは天罰に違いない。まさかまたここに戻ってくることになるとはね。汝の尊き記憶よ、とわにあれ。見つけた。こんなものを調べることになるなんて。さてと、中に何か入ってる。よし、持って帰ろう。ねえ、これがあなたの言ってたぬいぐるみ。もう終わりだ。たとえ天使だろうがこんな世界。ジェイド、ぬいぐるみの中にこれが入ってた。ジェイドのメモリースティックだと思う。見て。ああ、ジェイド、ああ、ジェイド、すまなかった。ありがとう。戻ってきてくれて本当にありがとう。さあジェイド、ようやくお前もこれでゆっくり休めるはずだ。ちゃんとお礼を言えてなくてすまない。妹を見つけ出してくれて本当にありがとな。大したもんじゃないが、せめてもの礼だ。どうか受け取ってくれ。天使か。あんたが羨ましいよ。戦える力を持ってて。だからこそくじけることなく任務を続けられるんだろうけどな。私だって自分の力を疑ってる。でも使命を果たすためやるべきことをやる。ただそれだけのこと。それ以上でも以下でもない。そうだな。なんでこんな話を。俺は昔自分の命のために仲間を見捨てたんだ。未だに悪夢を見る。
ネイティブが電撃を放って、みんなが次から次に倒されていった。なすすべなんてなかったよ。あの瞬間、任務のことも仲間のこともどうでもよくなった。影に隠れて上官が時間稼ぎしてるうちに逃げ帰ったんだ。俺は敵討ちもできない腰抜けさ。なるほど。ネイティブ絡みのことなら私に任せて。襲われた現場はどこ？大砂漠の砂まみれの廃墟だよ。ひどい砂嵐が吹き荒れてる場所だ。わかった。店を勝手に漁りやがって。何度言ったらわかる。てめえに売るもんなんじゃねえんだよ。ちょっと待った。ああ、やっぱりあんた天使だろ。俺としたことがうっかりしてたぜ。何かあったの？この町で一番貴重なもんは何だと思う？資源。そう、資源だよ。正確にはエネルギーだな。でもだからって町のエネルギーをくすねるのはダメだ。必要な分はちゃんと自分たちで調達するのが筋ってもんだろ。ええ、それで？大砂漠に昔のインフラ設備があんだよ。ハイパーチューブだっけ？まあ何せよ、普通のやつじゃ近づけねえような場所にあんだよ。少しの油断が命取りになるエリアだからな。でもな、あそこには必ずフュージョンセルだかハイパーセルみたいなエネルギー源が眠ってるはずだ。あんたならああいう場所にも行けるだろ。あそこからお宝を持ち帰ってくれよ。お互い助け合えばザイオンの復興にもつながるだろ。これぞまさしくウィンウィンってやつだ。ウィンウィン？そっちが一方的に得する話に聞こえるがな。あ？アダム、別に悪い話じゃないと思う。カヤ、カヤ。あ、天使様、ごめんなさい。姉のことを少し考えてて。早く戻ってきてほしいです。もう待つのは疲れました。最近姉を近くに感じるんです。多分これも全部天使様のおかげですよ。そう、それを聞けてよかった。あの、天使様、何かあったの？遠慮せず話して。実は、そのですね、せっかく寄っていただいた中申し訳ないんですけど、天使様にお願いしたいことがあるんです。聞かせて。姉のトランクを回収するのも十分危険でしたけど、今回お願いしたい内容は多分それよりもっと危険です。まさかお姉さんのことを探してほしいの？姉と一緒に大砂漠の北のエリアを探索した時、恐ろしい怪物に急に襲われて、走って逃げてくうちにはぐれたんです。私はそのまま走ってザイオンまでまっすぐ帰ってきました。でもあの日以降、大砂漠への通行を万隊長が全面的に禁じちゃったんです。天使様、きっと姉は砂漠でまだ生きてます。多分道に迷ってるだけですよ。今も砂漠のどこかで助けを待ってるに決まってる。どうか姉を探してください。天使様、お願いです。カヤ、でも分かった。大砂漠の北のエリアを探せばいい。はい、天使様。これでようやく姉とも再会できる。ありがとうございます。すごい高さね。ここから飛び降りたらきっと死ねる。この死に方が一番いいのかしら。それともオアシスに行ってネイティブに食べられた方がまだマシ。もうわからないわ。待って、そんなに思い詰めないで。一体どうしたの？天使様、変な心配をさせてごめんなさい。別に本気で飛ぶ気はなかったんです。失礼しました。何かあったの？天使様は恋をしたことはあります？え？恋？私はたった一度だけ本気で恋に落ちたことがあります。あの人とならどんな嵐にでも立ち向かえる気がした。
でもザイオンへ向かう中、砂漠を渡っていた時に突然ネイティブに襲われたんです。彼は私を守ろうとしてそのまま彼の遺体はオアシスの底へ沈んでいきました。私はバカみたいに一人で走って逃げて、冷たい水の中に彼を置き去りにしたんです。あんなことするべきじゃなかった。それ以来ずっと後悔し続けています。あれから毎日ただ泣くばかりで、自分一人じゃザイオンから出る勇気もなくて。別にあなたは悪くない。前を向いて生きてかないと。私も最初はそう思っていたんです。でもあの人が私のそばにいないんじゃもう生きててもしょうがない。彼のメモリースティックは水に浸かってもうダメになってるかも。いいんです、別にもう壊れてても構いません。彼の形見が欲しいんです。じゃあオアシスを探してみる。いいんですか？嘘みたいです。ありがとうございます。そうしていただけるならこのご恩は一生忘れません。心から感謝します。見つけ出せる保証はないからあまり期待しないで。イブ、こっち来てください。何かいい知らせ？はい、そうです。多岐の装備のカスタマイズ作業が終わりました。イブ、これからは彼女の武器とスキルを使えるようになります。本当に？そんなことができるなんて知らなかった。さすがね、リリー。きっと多岐も喜んでくれるはず。ありがとう。必要なものがあれば言ってく。何か改造でもします？エブ、リリー、マトリックスイレブンで手に入れたレガシーを確認してみないか？ああ、そうだった。まだ見てなかったね。持ってくるよ。うん、早く見てみよう。今度は何が記録されてるのか知るのが少し怖い。
第二次降下作戦より52日記録5レガシーアカウントレイブン生存者は私一人真実はいつだって残酷なものだ研究所の記録とともにレギオン兵の記憶を回収し分かったことがある私たちはマザースフィアの指示に従い続けてきたマザースフィアは我らを導く救世主であり神のはずしかしながらマザースフィアは人類が作り出したただの人工知能に過ぎないことが分かったどうやらラファエル・マークスという名の技術者が大昔に作り上げたもののようだマザースフィアは人類に繁栄をもたらしたがやがて自らの分身といえるアンドロエイドスを生産し始めそれまでの考えを改めた人類の限界そしてアンドロエイドスの可能性を知りマザースフィアは人類を見限ることにしたのだ我らの神は人類の神ではないそんなものをなぜ我らはこうして崇めているのだもう訳がわからない知れば知るほど新たな疑問が生まれる私は一体何を信じればいい マザースフィアが作られた存在だっていうの私たちが生みの親だなんてならなんで私たちを滅ぼそうとするのこんなの全部デタラメに決まってるどう考えてもおかしいよだがどんなものにでも作り手はいるものだ俺たちにもなんてこと言うのそんなの神への冒涜だよ信じらんないすまない言い過ぎた だが時に真実は残酷だ少なくとも地球の生き残りにとってマザースフィアの加護などまやかしだよお前たちにもいつかわかるかもな何それビリー、アダムこんな断片的な情報だけで判断をするべきじゃないと思うそれはそうかもごめんなさい持った情報を集めないとアダムアビスレボアまで連れてってじゃあ準備はいいかいつでも出発できる行くときは行ってくれ。ここで待ってる。